にちはヤンです。11月27日のアップデートで追加された、火炎一閃というカードの効果が面白いのでご紹介します。今回このカードの効果などネタバレを含みます。未プレイの方は注意、竜教会一家が使用してくるバトルカードで限定レアクラスです。このカードは使用時、手札からカードを捨てて効果を発動する、攻撃ダイス追加プラス追加ドローと今までにない効果ですね。さて、今回はこの、火炎一閃に関するクイズを出します。全部で4問、何問正解できるかな？皆さん考えてみてくださいね。一つ目の問題はパッシブの、最善の選択、とのコンボです。この効果でページを捨てると体力は回復するのでしょうか？問題の答え合わせはこの後の動画で確認しましょうね。と、その前に2問目も一緒に考えてください。二つ目の問題はパッシブの、一撃、とのコンボです。ダイス追加で2個になるから強化されない？考えてみてくださいね。答え合わせはほどちゃんにお願いしましょう。パッシブには、一撃、と、最善の選択、を入れております。デッキ構成は、臨戦、と、引き克服、でドロー強化を、さらにデッキ圧縮のために消滅するカードも入れてますね。もちろん肝心の、火炎一閃、は3枚投入です。それではほどちゃん、哀れなつぶあい協会の皆さん、よろしくお願いします。さあ手札には、火炎一閃、が2枚、試してみましょう。一撃、と、最善の選択、は発動するかな？効果が発動しページを捨て、ダイスが追加されてますね。一撃、は発動しましたが、最善の選択、は発動しませんでした。しかし追加されたダイスには、一撃、の効果は乗りませんでした。興味深いですね。ダイス2種類目という判定だった模様。皆さんの答えは合っていましたか？この調子で3問目に行ってみましょう。3問目。手札に、火炎一閃が1枚の場合は効果は発動しません。ここで、1つ目のダイスに、引き克服。2つ目のダイスに、火炎一閃を使用し。1つ目のダイスの、引き克服のドローで、火炎一閃を引けていた場合、2つ目のダイスで使用する、火炎一閃の効果は発動するでしょうか？ほどちゃん、答え合わせお願いします。1つ目のダイスに、引き克服。二つ目に、火炎一閃、ですね。火炎一閃、が一枚なので、この状態では効果は発動しません。素晴らしいです。なんとダイスが追加されていますね。効果が発動しています。これなら手札に一枚でも、ドローと絡めてのコンボも狙えますね。さあ最後の問題に行きましょう。今の応用編で結構難しいですよ。デッキに同じカードは3枚しか入れられません。すべての、火炎一閃、が手札に来ました。3枚全部使用したとき。1つ目のダイスで、火炎一閃、を使用すると、2枚目は効果で捨てられます。2つ目のダイスで3枚目、最後の、火炎一閃、を使用します。デッキ内の、火炎一閃、3枚すべてをこのターンで消費しますが、3枚目の、火炎一閃、の効果が発動することはあるのでしょうか？答えは出ましたか？動画で確認しましょうね。手札に3枚すべての、火炎一閃、が来ている状態なので、山札には、火炎一閃、は1枚もありません。なんと、山札に、火炎一閃、は1枚もなかったはずなのに、火炎一閃を引いて効果が発動してます。幻の4枚目？ずる？山札と捨て札が分けられていないか、デッキが一周したかは謎ですが、手札にないカードは引く可能性があり、効果は発動するが正解。これには先ドロー警察もにっこりなカード、火炎一閃を皆様もぜひ使ってみてくださいね。